いらっしゃいませ。腹減ったな。ここのインドカレー、ネパール人が作ってるからうまいって評判なんだぜ。え、インド人じゃないの？俺の名前は下田。どこにでもいる普通のサラリーマンだ。今日は休日で友人の藤川とインドカレー店に来ている。エシオカレー、うんめー。ネパール人の作るカレーも悪くないな。だろ、日本のカレーとはちょっと違って美味しいよな。そういえばこういうカレー屋って結構たくさんあるよな。ああ、まあカレーは比較的日本に馴染みのあるインド料理だからな。そういえばお前カレー食品メーカーに就職したんだったな。ああ、だからいろいろなカレーを食べ歩いてきたぞ。じゃあここ以外にもインドカレーの店で食べたことあるのか？まあな、どこもネパール人が従業員で日本のカレーとは少し違うな。そうなのか。てかなんで日本なのに従業員がネパール人なんだ？それは日本にインドカレーの文化があまり浸透していないからだ。確かにさっき食べたカレーと俺がいつも食ってるカレーは似て非なるものって感じだったな。最近のエスニックブームのおかげで日本人向けの味付けをしない本場の味が好まれるようになっただろう。そのおかげで香辛料やスパイスを調合したインドカレーもいい匂いと感じるファンが増えてきたんだ。確かにいい香りだったな。しかも出店のコストも他の店と比べて安いんだ。え、そうなのか？ラーメン屋なんかだと新規出店で2000万円から3000万円なんてかかることもあるんだけど、インドカレー店は1000万円程度で出店できるんだ。居抜き物件なんかだと数百万で出店できるらしい。マジかよ、ラーメン屋の半額じゃん。よく考えてもみろよ、ラーメン屋なんかと違ってカレーって特殊な調理器具をあまり使わないだろ。なんだったら家庭用の調理器具でも十分にこと足りるんだ。確かに鍋さえあればできちゃいそうだな。しかも料理の原価率も低い上に料理そのものの味が濃いからコックの腕が味にあまり影響しないんだ。確かにカレーって失敗することの方が少ないかもな。割と誰が作ってもうまい気がする。立地もそこまで気にする必要もないから出店がしやすいんだよ。そういえばインドカレー店っていろいろなところにあったな。どんな立地でもインドカレー店は成立するんだよ。それにヨガが流行ったことがあったろ。あれもインドカレーが流行るきっかけにもなったんだ。確かにヨガってインド発祥だもんな。インドの健康法なんかも話題になって、健康面を考えて本場のインドカレーのファンは増えると言われていたんだ。そういうからくりもあったんだな。と、まあここまでは綺麗な表の理由だ。え？実はここからの理由がインドカレー屋が潰れない理由なんだ。一体どんな理由が？ネパールなんかには日本に移住して金を稼ぎたい人が多いんだ。でも就労ビザの取得がかなり難しくてな。日本で働くなら料理人として就労ビザを取得するのが現実的なんだ。それでカレー屋なのか？なあ、でも外国人が急に日本に来て何のつてもないのに急に働けると思うか？それに就労ビザの取得には多くの書類も必要だ。確かにつてのない外国人が不安だよな。そこに現れるのがブローカーだ。ブローカー？ブローカーは仲介手数料をもらう代わりに日本でのカレー店の就職や必要書類なんかを揃えてくれる人のことだ。おお、親切だな。ちなみに仲介手数料は1人100万から200万な。全然親切じゃなかったわ。そんなにかかるの？ああ、ネパールでも100万円は大金だし、日本よりも大きな金額だ。それでも必死に集めて来日して日本で働きたいのは給与が高いからだ。ネパールの平均収入ってどれくらいなの？だいたい月2から3万円だな。マジで？俺でも手取りで18万はもらってるぜ。そう、日本の給与はネパールの10倍近く差があるんだ。だからみんな無理をしてでも日本で働きたいんだ。なるほどな。まあでもこの方法で確実に儲けられるのはブローカーだからな。10人ネパールから日本に連れてくるだけで1000万円近い金が手に入るんだ。それだけの金を払ったんだから数年で国には帰れないよな。ああ、
だからオーナーは慣れない環境に囲まれながら頑張って利益を出すんだ。なんだか大変なんだな。ブローカーに高い金払って利益を上げるために頑張って。そうだな。ちなみにブローカーは他にもいるんだぞ。まだいるのかよ。お前タンドールガマって知ってるか。なんだそれ。なんとかパンやタンドリーチキンを焼く窯のことだ。粘土製の壺型のオーブンで1台約 200kg もあるんだ。そういえばさっきの店でもナンが出てきたな。それで焼いてるのか。なあ、店でもナンおかわり自由だったろ。あの理由は原価率の安いナンで腹を満たさせようという店の狙いなんだ。まあ店は原価を抑えたいだろうからな。メニューに大きなナンが乗ってると見栄えもいいだろ。確かにインドって感じがする。そしてこのタンドールにもブローカーが存在するんだ。そんな特定のブローカーまでいるのか。ああ、タンドールはさっき言った通りナンを焼いたりタンドリーチキンを焼いたりできて、店にあればかなり活躍できる調理器具だ。そうだな。でも無理をして導入するものでもない気が。実はこのタンドール窯は店舗1台に導入すると1台につき4人まで法務局からネパール人料理人の就労ビザが発給されるんだ。え、窯一つで？ああ、日本でビザが発行されると現地のブローカーが料理人に仕事を斡旋する。その手数料の一部がタンドールブローカーとタンドールを導入した法人に支払われるってわけだ。どこでも出てくるな、ブローカー。まあそれでインドカレー店で働いていれば問題はないんだが。どういう意味だ。実は最近では日本の法人にも悪質な業者が多くてな。手数料だけ受け取って一度導入したタンドールをブローカーを通じて転売、料理人も解雇するのが最近では主流なんだ。なんだよそれ、そんなの詐欺だ。いや、実はネパール人もそれは了承していて、自分たちで他の仕事を見つけてビザだけ受け取って他の場所で働いているんだ。それって違法なんじゃ。ああ、違法も違法だって。料理人の就労ビザで別な仕事をしてるんだからな。インドカレー店が潰れない理由がまさかこんな話だったとはな。ネパールでも日本でも金を稼ぎたいという思いは一緒ってことだよ。家族のために金を稼ごうと知らない国で一生懸命働いてるんだ。俺たちよりもすごいかもしれないぞ。だから簡単に潰れないのか。なんだかんだ話してたら腹減ってきたな。インドカレーでも食いに行くか。なあ、そうだな。俺もなんかまたカレー食べたくなってきた。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。コメントもぜひ残していただければ嬉しいです。